マスターオブガーデン。じゃあ早速出航で、アルジ、波が。青い海に白い砂浜、そして場違いなほど立派なリゾートホテル。まさかまた招待してもらえるなんてね。普段のけものにしてくるけど、たまにこうして輪に入れてくれるんだよな。さて、ここで待ってれば案内役が来るはずだけど。いらっしゃい、シド。遠路はるばるお疲れ様。もしかしてちょっと待たせちゃった？ああ、いやいや、大丈夫だよ。今回は二人が担当？ええ、その通りよ。私がいる以上、あなたに何不自由ないバカンスを約束するわ。おう、自信満々だね。立ち話はこれくらいにして、中に入って涼まない？冷たい飲み物も用意してるし。あ、荷物は私が持ってくよ。これで全部？ありがとう。さすがゼータ、常に先回りで対応してくる。この辺の立ち回りは器用なだけあるな。主に快適に過ごしてもらうのが今回の任務だからね。私に言ってくれればいつでもどこでも何でもするよ。もちろん私に言ってくれても構わないわ。ゼータだけでは忙しいでしょうし。私の心配ならいらないよ。任務はきっちり遂行しなくちゃ。今回はあなたの慰安も兼ねての任務なの。だからできるだけあなたにも休んでほしいわ。二人とも働きたがりなんだな。ワーカホリックってやつ。前にも似たようなことがあった気がするけど、まあいいや。よく寝た。おはよう、シド。ぐっすり眠れたみたいでよかった。よっぽど疲れてたんだね。いや、なんで二人して僕の部屋の前にいるんだ。すぐに朝食の準備をさせるわね。あなたに出来たてを食べてほしくて待っていたの。今日のメニューはパンにオムレツ、それとソーセージと。ちょっと待って、せっかくなら海の幸を楽しんだ方がいいんじゃない？焼き魚とかさ。あら、海の幸ならディナーでも出すつもりよ。それに朝は肉と卵の方が元気が出るでしょ。いやいや、逆に重いって。朝こそ魚がいいと思うけどな。主もそうだよね。そうかも。肉も好きでしょ。確かに。じゃあ魚か肉か。今の気分はどっちかしら。両方食べようかな。重かった。あんなにヘビーな朝食はいつぶりだろう。っていうか、シド、日焼け止めを塗り忘れているわ。ほら、横になって。水分補給はこまめにしないと。ジュースを用意したからちゃんと飲んでね。二人とも一切離れる気配がない。なんだかな。仕事熱心なのはいいけど、僕からしたらちょっと窮屈というか。主、そろそろ走れそう？この後はビーチフラッグスなんてどうかな。私結構強いと思うんだよね。退屈させない自信あるよ。ビーチバレーもどうかしら。実は専用のコートもあるの。思いっきりボールを打てばストレス解消にもなるはずよ。食後の腹ごなしにちょうどいいと思わない？それを言うならビーチフラッグスだって同じじゃない？思いっきり走るのは楽しいものだよ。それもそうかもしれないわ。でもあれだけ重い朝食の後は軽い運動から始めるべきだと思うの。別に最初から本気で走れとは言ってないって。まずは準備運動でしょ。まあ順番にやるよ。
人とも海での過ごし方にこだわりがあるんだろうな。譲れない何かを感じる。それなのに目に見えて突っかかるわけじゃないのがこの二人の怖いところでもあるんだよね。でも二人に任せて至れり尽くせりはちょっとな。何不自由ない生活はさすがに飽きちゃうよ。欲しい、もっと刺激的な何かを。シド、今日はアイスティーを作ってみたの。毎日ジュースじゃ体に悪いもの。今日は私が日焼け止めを塗るよ。主の肌を焦がすなんて許されないからね。隙間なく仕上げてあげる。わーい。今日も今日とて二人にお世話されっぱなし。なんかもう逆に不自由だよ。それで今日は何で遊ぼっか。またビーチフラッグスでもする？何もせずのんびり過ごすのも立派なバカンスよ。動いてばかりだと疲れてしまうわ。何もしないって退屈だと思うけどな。でも贅沢な過ごし方よ。もちろん決めるのはシドだけど。迷うな。このままだと二人のペースで僕のバカンスが終わってしまう。それは阻止せねば。でもやりたいことか。何か楽しそうなことは。そうだ、アルファ、この辺にあるもの、例えばそこのヤシの木で遊んでもいいかな。ええ、ここのものは何を使っても構わないわ。でもヤシの木で何して遊ぶわけ？まあ、それは初めてからのお楽しみ。せっかくだし二人にも手伝ってもらおうかな。アルファ、どこかにノコギリとかないかな？探してきてくれる？それとゼータはシーツとロープを頼むね。なるべく丈夫なやつ。わかった、すぐに持ってくるわ。主がやる気になってる。面白くなりそうだ。はい、ノコギリ、くれぐれも怪我には気をつけてね。お、ありがとう。じゃあ何本かヤシを切らせてもらうよ。主、お待たせ。シーツとロープを持ってきたよ。って早速派手にやってるね。私も何か手伝おうか。いいから。こういうのは作る過程も楽しむものだからね。よし、できた。これはイカだ。そう、これぞ少年の夢。名付けてアングリーポセイドン号。少年少女っていうのは誰しも憧れるはずだ。大海原を旅してみたいって。まあ思ったことないといえば嘘になるかな。でも当然船なんて買えるはずはない。だからみんなこうやってイカダを作ろうとするんだ。自力で手に入るものを組み合わせてね。待って、まさかそれで海へ出るつもり？そうだけど。あなたの努力を無にきすようで悪いけど、海に出るならもっとしっかりしたボートにしましょう。これでは危険すぎるわ。それなら私が一緒に乗るよ。なんだか面白そうだし、主、いいよね？一人旅の予定だったけど、まあいっか。そういうことなら私も乗るわ。いやいや、無理しなくていいよ。私がついてるし。いえ、私には監督責任があるもの。二人だけにするわけにはいかないわ。わかったよ。二人とも心配性だな。そんなに遠くまでは行くつもりないよ。心配性っていうか、いや、なんでもない。そっか、じゃあ早速出航。お、もうホテルがあんなに小さく。結構遠くまで来たかも。大丈夫かしら、ちょっと風が強い気がするけど。
それに海も荒れてきたような。で、アルジ、波が。あ、アングリーポセイドン号がバラバラにされた。もしかしてこれが転覆ってやつ。あれ、もしかしてこの展開って。決めた。二人は大丈夫そうだし、僕はこのまま流されてみるとしよう。ゼータ、シドが波にさらわれて。分かってる。とにかくアルジを追わなきゃ。シド、よかった、無事だったのね。大丈夫？どこか痛んだりしない？ああ、特にそういうのはないけど。ここは？アルジ、落ち着いて聞いてほしい。どうやら私たちは知らない島に流れ着いたみたい。知らない島？ええ、リゾートからの距離も位置関係もわからないわ。海に投げ出されるわ、主が流されていくわで、それどころじゃなかったからね。そっか、そんな状況に。とにかく今はこの島について調べてみよう。何かわかるかもしれないし。そうだね、手分けしてこの島をぐるっと回ってみようか。なら私はゼータと逆回りに行くわ。合流したら二人でここに戻ってくるから。わかった、二人とも気をつけて。イカダの転覆、海に投げ出されて遭難、そして知らない島に流れ着く。完璧だ。この展開にこのロケーションときたら、もうあれでしょ、面白くなってきた。ダメね、人の気配どころか住居の痕跡すらないわ。こっちも同じ、人の手が入ってるような場所はなかったよ。あんまり考えたくはなかったけど、どうやらここは無人島みたいだ。ええ、そう断定せざるを得ないわ。なるほど。はい、来た、予想的中、やっぱり無人島だよね。あの至れり尽くせりのバカンスに飽きたところで突然やってくる無人島でのサバイバル生活。サバイバー、ああ、なんていい響き。海に出た甲斐があったよ。困ったわね、リゾートに戻るにはあまりに情報が足りていないし。むやみやたらに海に出てはさらに事態が悪化するのは目に見えているわ。となるとしばらくここで過ごして助けが来るのを待つのが賢明そうだ。今頃私たちがいなくなったことにリゾートのスタッフが気づいてるだろうし。それまでは自給自足の生活ね。シドもそれでいいかしら。うん、僕は問題ないよ。よしよし、これぞ僕が望んだ通りの展開だ。この状況でさすがに贅沢なんてできやしまい。自給自足、その日その日を生き抜く生活、のんびりしたバカンスはここまでだ。もしこの生活にも飽きたら、ま、適当に泳げばどこかの陸に着くでしょう。とにかくサバイバルもまた少年のロマン、思う存分楽しませてもらうよ。アルファとゼータにはちょっと申し訳ないけどね、これも修行だと思って付き合ってもらうとしよう。まさかバカンスがこんなことになるなんて。ほんと、とんだ災難だよ。今この無人島にいるのは私たち3人だけ。ここで自給自足の生活をすること、それはつまり実質主との共同生活。まずは生活基盤を整えないとね。しばらくはここでの暮らしになるわけだから、一日一日気をつけていきよう。そして3人揃って脱出するんだ。そうね、でもちょっとゆっくりしてもいいんじゃない？
まずは何を置いても生活に必要なものを揃えるところからだよね。寝床と食料の確保といったところかしら。うん、日が暮れるまでに手分けをして必要なものを揃えよう。それじゃあ私とシドで住居の準備と火起こしをしましょう。ゼータはその間に食料と水源の確保を。ちょっと待った。あら、何かしら。さすがの私でもその仕事量はちょっと大変かな。時間も限られてるわけだし、その点アルファ様なら一人で問題ないでしょ。住居も火起こしもさ。だから主は私と一緒に行動すべきじゃないかな。その方が効率的だと思わない？まあ一理あるかな。それじゃあ僕はゼータと。それはどうかしら。私の能力を信じてくれるのはありがたいわ。でもそれはあなたも同じ。ゼータなら食料と水の確保なんて簡単にできると信じているわ。買いかぶりすぎだよ。いいえ、実際にそれくらいできるはずよ。それに住居を建てるにはそれこそ人手が必要だわ。効率というならこっちに二人回すべきじゃないかしら。アルファ様なら問題ないって。あなたこそ買いかぶりすぎよ。また始まった。二人ともこういうのはどうかな。僕が食料と水源の確保をするよ。住居と火起こしはアルファとゼータでやる。どう？まあいっか、主がそう言うなら。そうね、あなたの決定に従うわ。よろしくね。ただいま。食料も水源もバッチリ。お帰りなさい、シド。さすが早かったわね。お、肉だけじゃなく魚まで。今日の夕食は豪華だね。この家、二人が建てたの？ええ、まだ未完成だけど、やっぱりイータのようにはいかないわね。いや、すでに十分すぎるって。葉っぱを敷いて完成レベルだと勝手に思ってたのに。で、この盛大なキャンプファイヤーも？うん、私たちが作ったよ。もっと大きい方が良かった。これも予想外。小さな焚き火ができればそれで万々歳だったけど。そうだ、今思い出した。この二人、完璧超人と天才だった。二人ともありがとう。もう少し簡素でも僕は大丈夫だったかな。ダメよ、たとえ無人島でもあなたに不自由させるわけにはいかないもの。ありがとう。そういえば片手間にハンモックも作っておいたから、眠たくなったら使ってね。普段と同じようにベッドにした方が安心して眠れるんじゃないかしら。いや、ここ無人島だし安心とかは。それで言ったらハンモックも気持ちよく眠れると思うんだけど。何が起こるかわからない島では無防備すぎるわ。室内でベッドを使うに越したことはないはずよ。それなら昼はハンモックで夜はベッドで寝るってことで。そうね、両方活用してもらいましょう。まあそれが一番いいかな。アルファ様の言いたいこともわかるし。まとまったみたいでよかったよ。それじゃあ今日は僕がサバイバル飯を。主はここで待ってて。絶品の魚料理を作ってあげるから。そうね、今日一番働いてくれたのは間違いなくシドよ。お礼に腕によりをかけた夕食にするわ。この肉はじっくり煮込めば柔らかくなりそうね。臭み消しにハーブを加えて。その料理は明日にしようよ。今日は魚料理で。二人とも言っちゃった。今日の夕食は肉と魚のフルコースかな。
無人島サバイバルってこんなにイージーモードでいいのかな。父さん、母さん、あ、それと姉さん、お元気ですか？おかわりありませんか？僕は今無人島に来ています。イカダが転覆し流れ着いてからもう何日経ったのかしっかりとは覚えていません。でも大丈夫、僕は元気です。だってシド、ヤシの実のジュースよ。湧き水で冷やしておいたの。うん、キンキンだ。主、果物見つけてきたよ。甘くて美味しいんだ。うん、甘々だ。一向にサバイバルが始まらないのです。不足する水、減っていく食料、見つからない脱出法、募る焦りと不信感みたいなのを想像してたんだけど、むしろ至れり尽くせりに拍車がかかってる。食べ物から寝床まで何一つ不便もないし、完璧超人と天才、恐るべし。くぅ、こんなはずじゃ。主、どうかした？なんでもない。ところで今日の昼食だけど、鶏の香草焼きでどうかしら。今朝買ったばかりの鶏を使うから新鮮よ。こっちも生きのいい魚が取れたばっかりだよ。日持ちしないだろうし、今日のお昼は魚にしよう。ここのところ魚料理が多くないかしら。バランスよく食べるべきよ。バランスのことを言うなら、栄養のありそうな魚を多めに取った方がいいと思うけどね。またやってる。アルファとゼータってこんなに仲悪かったっけ。ここまで来たらこだわりが強い以外にも何か原因がある気がするな。それが何かわからないけど。肉よ。魚だね。うん、決まった頃にまた戻るよ。ちょっと浜辺を散歩してくる。はあ、息苦しかった。あの二人の空気がこの島で唯一平和じゃないよ。表だって喧嘩してるわけじゃないってのがな。まあしばらくここで時間を潰して。お、なんか砂浜に打ち上がってる。ラムネの瓶、なんでここに。中に手紙。あ、メッセージボトルってやつね。味のあることするな。どれどれ。その目は暗き闇の中に光る。刮目せよ、この世界に生まれ落ちた影の至宝に、うんぬんかんぬん。おお、やけに意味深なメッセージだけど。はっ、これはもしかして何かの暗号なんじゃ。だとしたらこれが示すのはきっとお宝だ。至宝とか言ってるし間違いない。よし、アルファとゼータの気配はなし。これを知ってるのは僕だけだ。あの二人に知られたら先を越されてお宝を奪われかねない。用心するに越したことはない。楽しくなってきた。リゾートの休息も至れり尽くせりのサバイバルも終わり、この夏はお宝探しの大冒険で決まりだ。主、遅いね。ええ、料理も冷めてしまったわ。もしかして彼の要望は肉でも魚でもなかったのかしら。そういうことなのかな。散歩してくるとか言ってた気がするけど。どちらにせよ心配ね。ちょっと探しに行ってくる。私も行くわ。さすがに夕方まで帰ってこないのはおかしいもの。ああ、まあいいか。一緒に浜辺を探すとしようか。この辺りを散歩していたのは間違いなさそうね。足跡が残っているわ。お、これってラムネの瓶。以前ガンマが作っていたものだけど。そうそう、主に献上するものだからとか言って
やたら気合い入れて作ってたよね。もしかしてこの島は。どうしたの？いえ、何でもないわ。それよりゼータは拠点に戻って指導を待っていて、私は島の奥を探してくるから。もし指導が拠点に戻ってきた時、誰もいなかったら困るでしょ。ここまで来てそれはないでしょう。私が探しに行く。だからアルファ様が拠点に戻りなよ。この手の仕事は私の方が向いてるでしょ。私ならシドの行動もある程度推測して探すことができると思うけど。そんなことしなくても主の痕跡をたどって私が見つけてみせるよ。獣人だしね。っていうか、ずっと思ってたんだけど、アルファ様、リゾートに来てからなんか焦ってない？あなたもいつもの柔軟さはどこに行ったのかしら。私はいつも通りだよ。アルファ様が我先にと動くからさ。そっちこそ全然らしくないよ。私も焦ってなんていないわ。あなたがやけに張り合ってくるだけでしょ。何がしたいのかしら。私は主に最高のバカンスを送ってもらいたいだけだよ。それ以外に何かあるの？私も同じよ。こんな状況だけど彼に楽しんでもらいたいだけ。やっぱり張り合ってるとか思ってたんだ。そうね、あなたも同じ気持ちでよかったわ。だからもう牽制し合うのは終わり。協力して指導を探さないと。そうだね、ああいうのは疲れるし。はあ、言葉にできてすっきりした。さて、そうと決まれば早速行動しよう。もちろん二人で協力してね。ええ、もうすぐ日が落ちる。すぐに彼を迎えに行きましょう。主の匂いがするのはこっちだ。ちょうどさっきいた場所の反対側のようね。森を突っ切ってここまで来たということかしら。主はここまで何しに来たんだろう。散歩にしてはハードすぎない？それはそうね。ゼータ、さらに後を追えるかしら。いえ、その前にあの邪魔者を倒してからね。おお、大きなコウモリ。こんなのどこに隠れてたんだろう。もしかしてこれが。そういうことね。そういうことって？こっちの話よ。どうやら縄張りに入られて興奮しているようね。なるほどね。でも邪魔をするなら容赦しないよ。ええ、そこをどいてもらうわ。よし、一丁上がり。ええ、早く先に進みましょう。待った、そこの草むら、何か来る。ゼータ、警戒を解かないように。分かってるって。さて、次は何が出てくるのか。うわあ、でっかいコウモリ！って、もう息はないのか。びっくりした。主？シド、こんなところにいたのね。アルファとゼータ、二人揃って、まさか、もしかしてお宝を奪いに来たんじゃ。でも、どこから情報が漏れたんだ。見つかってよかった。え？なかなか戻ってこないから心配で探しに来たの。怪我もなさそうだし、無事で何よりだわ。お宝は？お宝？何それ？あ、いや、知らないならいいんだけど。宝探しに来たわけじゃないのか。よかったよかった。とにかく拠点に戻るとしましょうか。もう一度料理を作り直さなくちゃ。うん、それがいいよ。主は昼も夜も食べてないだろうし。あ、そういえばそうだった。宝探しに夢中で忘れてた。まあ肝心のお宝は島中探してもなかったけど。
仕方ないから朝食の担当は譲るよ、アルファ様。あら、それはどうも。じゃあ昼食はお願いできるかしら。ん？まあよろしく頼むよ。さっぱりわからん。その場のテンションでお宝だと信じ込んでたけど、結局この手紙って何なんだろう。その目は暗き闇の中に光るとか、まさにそれっぽいと思ったんだけどな。闇に光る目、猫、いやもっと無人島っぽい何か、鳥か猿か、暗闇だからコウモリとか。あ、もしかして昨日のでかいコウモリ、あいつの存在を示唆してたとか。でも何のために。まあどちらにしろ空振りなことに変わりないか。それにしてもアルファとゼータに一体何が。昨日まではバチバチした空気が流れてたのに。ま、元に戻ったのなら何よりだ。その方が僕も過ごしやすいし。ん？なんか近づいてきてるような。あれは船？とりあえず二人も呼んでこなきゃ。主様、アルファ様にゼータもお迎えに上がりました。よくこんな無人島の場所が分かったね。どうやって探したの？無人島？この島も三つ星リゾートの私有地でして、近々開発予定で、今は確かに無人島状態ですが。え？とはいえ魔物の影響で計画に遅れが生じて。まさか主様はそのことを察知してはるばるここまで討伐を。さすがは主様、これで憂いなく開発を進められます。そういうことね。アルファ様、途中で気づいてたでしょ。ラムネの瓶を見た時にもしかしてと思ったの。魔物の剣はダメ押しね。それならあのメッセージボトルは。メッセージボトル？実はラムネの瓶に入った手紙みたいなものを見つけたんだ。これなんだけど。この手紙は私が流した主様へのポエム。まさかこんなところに。じゃなくて、一刻も早く回収するのよベータ。それは私がお預かりいたします。きっと誰かのいたずらでしょう。責任を持って処分いたしますので。そう？それじゃあよろしく。文章のプロが言うならそういうことなんだろう。まあ書いた人にはちょっと感謝かな。いたずらだとしても夢とロマンをありがとう。ささ、船に乗ってリゾートまで戻りましょう。無人島生活もこれで終わりか。お宝のことは残念だったけど、今回のバカンスもなんだかんだで楽しめたかな。それに町に戻ったらガンマがイベントを企画してるとか言ってたし、今年の夏はまだまだこれからだ。これで主との共同生活も終わりか。ちょっと残念。そうね、気持ちはわかるわ。いろいろなことがあったけど、ここからは七影として頑張りましょう。そうだね、改めてよろしくアルファ様。